はい、皆さんこんにちは。今回はマキタの 18V のサイクロン掃除機を購入しましたので、その使い勝手なんかをお伝えしていければと思っています。今まで、マキタの掃除機っていうのはあまり使ってこなかったんですけれども、っていうのも、カプセル式だったり紙パック式だったりっていうところでちょっと購入を躊躇してしまうところがあったんですけれども、このサイクロン一体型のクリーナーが販売されまして、待ってましたという形で購入をしてみました。全体的にもシンプルな作りで、ヘッドもかなり簡素な作りになっています。パイプの部分はこれおなじみのロック機構がついています。持った感じも軽くて本当にいい感じですけれども、このヘッドのこの回転軸が常にフリーな感じなので、本体の動きに連動するという形ではないですね。18V の 6A のバッテリーを装着してみました。持った感じも本当にバランスがいいと思います。強さは4段階で選べるようになってますけれども、めちゃくちゃ静かですね。すごい静かです。これはめちゃくちゃいいですね。実際ちょっと床におがこを巻いてみて吸引を試してみようと思います。これはめちゃくちゃ吸いますね。すごいです。壁際まで一気に吸い込んでくれますね。すごいです。これは今まで使っていたパナソニックの SB85K というクリーナーなんですけれども、これが全然吸わなくてですね、パナソニックさんの一番最上位機種に当たるんですけれども、ちょっと本当に吸わないので残念ながらちょっと手放してしまいました。マキタさんのこのサイクロンは本当にすごいです。で、このヘッドの作りが、この、ちょっと、癖といいますか仕様が決まってまして、前に押しながら吸い込んでいくという形になるので、逆にこう後ろ向きに吸い込もうとしてもただかき集めるだけで吸い込んではくれません。ですので後ろから前に向かって吸い込んでいけばこうして吸い込んでこようと、ここだけちょっと注意が必要かなという気はしました。これはでも本当に最高の掃除機に出会えたなという気がしますし、買って大正解でした。それではまた。